どうも中山モータースです。今日はですね、この軽トラックです。もうちょっとリフトで上がってるんですがですね、はい、この車のですね、これ分かりますかね。デフですね、デフ。はい、今日はこのリアデフのオーバーホールをしたいと思います。なんでオーバーホールかというとですね、うなり音がすごいんですよね、走行中の。はい、ここのピニオンのベアリング、こことここに2つついてるんですけど、これがいかれちゃってますね。はい。まあ通常でしたらね、お客さん負担になるんですけど、まだ5年以内ということで、今回は保証で修理できます。ということで、早速バラシから行ってみましょうかね。そんじゃあまずはデフオイルから抜いていきましょうかね。よいしょ。そこまで黒くはなってないんだな。綺麗ですね。じゃあ抜けてる間にタイヤ外してブレーキ外していきます。焼きのあるボルトを使ってくださいね。焼きが入ってないと崩れちゃいますので。はい、じゃ
ゃあブレーキばらしていきます。じゃあレフ玉外していきますね。
はい、デフロップのアクチュエーター外していきます。デフロップのスリーブです。はい、バイスに固定しました。こんな感じですね。
今からバラしていきます。バラす前にですね、このベアリングキャップですね。ベアリングキャップ、これに印をつけときます。でないと、これ反対側にもついちゃうんで、位置はしっかり決まってるんで、ポンチマーク、ポンチでつけます。このデフ玉はですね、今回は変えませんので、リングギアと、あと相手のピニオンですね、それとベアリング、サイドベアリングですね、これ変えます。やっぱりゴリゴリしてますね。ちょっと音は聞こえないと思いますけど、手応えでゴリゴリいってます。間違いなくベアリングですね。クーラーですね。
コンパニオンフランジ。あった。ピニオン、ここのベアリング終了ですね。あと相手側のここもですね。こっち側ゴロゴロしてますね。内側も若干、まあアウターに比べればさほどでもない感じですね。よし、じゃあこんな感じです。見えますか？光が今夜なんでね、はい。よし、じゃあ洗浄していきましょうかね。洗浄の方がですね、組み付けより何気に時間がかかるという説があるんですが、頑張ってきれいにしていきましょう。もちろん相手側もですね。